私たちの未来は一体どんな風に変わっていくのでしょうか。そんなことを考えるとなんかワクワクした感じがします。しかしその未来について人が考えるとき、これは未来かな、あれは未来かなと言っても未来かもしれないし未来じゃないかもしれない、そんな感じがする。そこで現れた言葉があります。 CPS 社会。今日はその CPS 社会について深掘っていきましょう。久保田望のアンテナ。おそらく初めて聞いた言葉なんじゃないでしょうか。 CPS 社会、それはある頭文字でできています。それはサイバーフィジカルシステム、サイバーフィジカルシステムで CPS というのが略称です。これは一体どんなことなのかということを説明するためには、まず直近でもうすでにある現実社会にも存在している IoT から話を進めていく必要がありそうです。 IoT というのはインターネットオブシングスの略。これは物のインターネット化ということを意味しているわけですね。物のインターネット化って言ってももしかしたらピンとこないかもしれないんですが、実は物のインターネット化というキーワードは2020年、今大事なキーワードになっているんです。何かというと、これまでインターネットにつながるものというのは限られていました。例えば持っているスマートフォン、こういったパソコン、こういったものはインターネットにつながってきましたが、それ以外のものっていうのはインターネットにつながるというイメージを僕たちは持ちづらかった。しかし 5G が到来し、全てが変わろうとしている。それは何かというと、全てのものが通信ができるような社会っていうのを今現実に僕たちは生きているわけです。例えば冷蔵庫がインターネットにつながったらどうなるかというと、冷蔵庫がインターネットにつながったことによって外から冷蔵庫の中の状態を確認してお買い物ができる。あ、ベーコンあったっけな、あ、いやないかな、あ、見てみよう、あ、なるほどベーコンあるね、卵あったっけ、あ、ないじゃん、危なって言って買い物ができるとかね。こういうのが IoT 社会で実際に実現する社会なんですね。ただ未来を考える人たちっていうのは基本的にその先のその先のその先を考えて現在地点を確かめる、そんな生き方をしています。その人たちが言い出したキーワード、 IoT のその先にある CPS 社会っていうのは一体何なのか。サイバーフィジカルシステムって言われても何のことかよくわからないって感じがすると思うんですけど、それは一体何なのか、今日そのベールを開けていきましょう。それは何かというと、 IoT っていうのは一方方向ですよね。例えばさっきの冷蔵庫だったとしても、外から冷蔵庫につながって、そして中の情報を見る。防犯カメラで今ペットがどうなってるかなっていうのをチェックする、それを外からやる。スマートホーム、自分が家に帰る15分前にエアコンをピッて押しておいて快適な状態にして、ただいまって言って家に帰ってくる。こういうのって基本的に一方方向ですよね。でもそれって本当に便利な世の中なんでしょうかってことなんですよ。例えば今僕が言ったみたいにピッて言ってエアコンがつく、確かに15分前に自分のスマートフォン経由からエアコンをつけておけば部屋がめちゃめちゃ暑いところから涼しくなるから便利だ、これが普通の IoT 社会なんですね。でもそうじゃなくて、例えばこの人はだいたい8時に帰ってくるなっていうのは分かっていたとして、7時59分、いやいや7時58分、7時57分ぐらいにパッとエアコンがつく社会になったらどうでしょうか。例えば自分が持っているスマートフォンを検知してくれて、半径何メートル以内になったらエアコンがつくように考えてくれるような家電が実現したらどうでしょうか。僕たちは意外と15分前に自分がやるっていうことはとっても便利で豊かな社会に生きているっていうふうに思いがちなんですけど、その先データベースがつながって解析をしてくれて最適な未来を決定してくれるとしたら、無理や無駄がなくなった自分とぴったりなサイクルで動くような社会が実現するというふうに思いませんか。それがサイバーフィジカルシステム。サイバーはインターネット空間のサイバー、そしてフィジカルというのは体そのもの、それが融合するシステムのことなんです。それを CPS っていうふうに言うんですね。つまり今まで僕たちが実現しないと思っていたありとあらゆるリアルな産業と自分たちの体が結びつく社会のことを CPS というふうに言います。じゃあどんなものが結び
びついていくんでしょうか。例えばヘルスケアとかもそうですね。医療的なことについても、例えば一番イメージしやすいのだとアップルウォッチってありますよね。アップルウォッチで血圧がいきなり上がっちゃったとか、そういうのってこの腕時計から自動的に分析してくれて、これが鳴ったりアラートが出たりするじゃないですか。でもその先の未来をちょっと考えていきましょうか。今すでに実は携帯電話をパッと掲げるだけで30秒間カメラを見ていると自分の血圧の状態が分析できる装置とかできてるんですよ。今すでにですよ。っていうことは、そのデータを解析して送り返してくれるような装置っていうのがいろんなところに世界中に張り巡されてる状態になれば、この人きっとこの後倒れちゃうなっていうのを予測できたりしますよね。そうすればその手前に救急車を運んでおくとかいうようなことっていうのもできるわけです。物のインターネット化、そのさらに先に行くと車の通信ってこともあります。車と車が通信する未来っていうのがやってくる。ここではどうなるかっていうと、車と信号自体が通信する社会とかも出てくるんですね。今バーンとドライブとか行ってると、あ、なんかよくわかんないけど今日めちゃめちゃ赤信号に捕まるなみたいなあるじゃないですか。あれって運が悪かったって今の時代の僕たちは思ってますよね。そうじゃないんですよ。未来の人たち、未来に住んでる人たちはシステムが未熟だったっていうふうに捉えるんですね。どういうことかっていうと、車がバーッと来ているっていうのが分かっているわけだから、赤信号は青信号に変えればいいじゃんっていうことなんですよね。でこっちと信号が通信できていれば、サイバーフィジカルシステムの世界の中では、例えばそこにめちゃめちゃ渋滞ができててね、いろいろトラフィックがあるんだったら別なんですけど、めっちゃ田舎道とかこうやって走ってて明らかに誰もいないよねっていうのに赤信号で止まっちゃってるって、こういうのあるでしょ。こういうのは基本的になくなっちゃうわけですよ。なんでかっていうと、信号機と車が連動して、車がこの辺にいるなっていうのが分かって、その上で信号機と連動するから青信号なわけですよね。そんな風に全てのものがこうやってグワーってつながっていく世の中っていうのがあるわけですね。さらにつながっていくだけじゃなくて、そこからフィードバックのループが回っていく世の中っていうのがどうやら実現するんだぞというのが CPS 社会っていうことの面白いところです。さらに最近は車と車の通信っていうのも考えられるようになってきたんですね。これ何をイメージしてるかっていうと、無人運転ですよ。無人運転の車っていうのは車と車が通信をするんですって。どういうことかなっていうと、車間距離って概念っていうのは今まで物理的な存在だったんだけど、そうじゃなくて、こことここにいる車間距離を保っているのがベストだっていうのを人工衛星ベースで見てあげるってことなんですね。そうするとこっちの車とこっちの車はお互いに通信ができるようになるから、僕たち人間からすると信じられないような新しいテクノロジーっていうのが実際に生まれてて、車と車で実際に実現している未来のイメージっていうのは何かっていうと、こうやって運転してると前の車の後部座席が今見えるっていうのが当たり前じゃないですか。でも未来の車の実際に展示されているものとかを見に行くと、どんなものがあるかっていうと、後部座席の前の運転している人が見てる景色を映写してくれる車とかあるのね。で前の車はどうなっちゃうかっていうと、半透明になるの。あのフォトショップでさ、半透明にするみたいなやつあるじゃないですか。透明度設定 50% みたいな。そうすると透けてる感じがするでしょ。あれを車の中で実現するものっていうのが今現実にあるんですよ。これが何がすごいかって、自分は運転しながらここに前に車がいる、でもここになんか例えばちっちゃい子供が走ってきちゃった、ここは急に左に避けた、でもこっちからするとこの子供の存在っていうのは見えなかった、衝突しちゃった、事故っちゃったって、こういう事故が多かったんだって今まで。でもそういうのがなくなってきて、この車の見えてる景色が半透明越しに見えてれば、この事故って限りなく減るよねっていう考え方があるわけです。これをどういうふうに実現してるかっていうと、前の車の車載カメラのデータを遅滞なく後ろの車に通信してあげるっていう、このシンプルな考え方でそれ実現できるよってことなんですね。でシンプルな考え方って言ったけど、これは IoT の社会で車と車がつながって、さらに車と車がつながっただけじゃなくて、その映像をフィードバックしてお互いに許可不許可っていうことをやった上で最適化して、 AI が学習してこの映像を見せる、この映像は見せないみたいなのを分析した結果、社会がそのように動いていったら、そういう未来っていうのがやって
ってくるわけですよね。さらにその先を言うと、さっきの無人運転なんですけど、人がそもそも運転をしていない、ハンドルがない車っていう状態っていうのが無人運転のレベル5っていう時代になると来るわけですよ。こうなるとそもそも人は運転してなくて、こうやって乗ってるわけですよね。ただ単純にインターフェースがもうまるで変わってて、ハンドルはいらないし軽量機はいらない状態になってるわけですよ。そうするとそこはどういう体験を提供しているのかっていうのが全く今までとは違うインターフェースになるわけですよね。なのでそもそも定義が違う、車に乗るっていうことの意味が違う、車に乗るんではなくてそこの空間をいかに楽しむかっていう競争に車業界はおそらく変わっていくだろうっていうことなんですよ。つまり僕たちがイメージしている車っていうのと、2050年とか未来の人たちがイメージしている車っていうのはそもそも違う可能性があるよね。移動の手段ではない空間としての車っていう概念っていうのが勃発する可能性がある。こんな風に僕たちはともすれば今からちょっと先の未来になっていって CPS 社会が来るっていうことを頭の中に置いとくといいのは何かっていうと、これからありとあらゆる全ての身の回りで当たり前だと思っていたことっていうのが全然当たり前じゃなくなってしまって、全く知らなかった何かに変貌する境目に僕たちは実は生きているってことなんですよね。これがめちゃめちゃワクワクするぐらい面白い社会に僕たちは生きていて、定義がガランガランガランって全て変わろうとしてるんですよ。その変わろうとしている定義に誰が最初に気づけるかっていう競争っていうのが今から来ます。つまり今からが大事なのは何かっていうと、企画力ってこれからめちゃめちゃ大事になってくるんですね。でもその企画力っていう風に言うと、多くの人が思ってるのは企画力って発想でしょ、クリエイティブでしょ、ってことはなんか人より違うことを考えないといけないんだよねっていう風に思って、人より違うことを考えよう、人より違うことを考えよう、人より違うことを考えようっていう風にみんなこっちに振り切っちゃう人が多い。特にインフルエンサー社会とかっていう風に言われてると、人と違った意見を言おうとかっていう風に考えちゃう人が多いんですけど、それは実はあんまり良くないやり方で、ダメージが大きくて失敗した時のリスクが実は高いやり方なんですね。それよりもむしろ手堅いのは AI についてとか IoT についてとか、今みたいに CPS 社会についてとか、今後世の中っていう風にこうなるよっていう風にはっきり定まってる道しるべみたいなのが実はあるんですよ。こういうのっていうのはクリエイティブっていう言葉がからすると全くイメージつかないようなところから実は大量のヒントっていうのが存在してて、どういうところからそういうヒントを得るかっていうと、例えば観光庁発表とかっていうのはものすごい大事で、ソサイティ 5.0 っていう言葉を内閣府が言ってるんですけど、今後社会はこういう風になるよっていう定義をしてるし、国連も SDGs とか世の中ってこういう風に動くよってことを言ってて、その先にあるメッセージを表面的なことだけじゃなくて事細かく文字を追っていって、大事なのはその文章を読むだけじゃなくてそこの出典元の本を読むことなんですね。これを読むと、あ、実はこういう学者がいてこういうことを言ってるんだみたいなことがどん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 自分の中に入っていく。で、それを読んだら今度はその著者の書いてる本の出典を踏まえて読んでいくと、世界にはこんなに面白いことを考えている人たちっていうのが現実にいるんだなってことを知るわけですね。で、こっからが大事なんですけど、今度知るっていうところからスタートして、じゃあ自分の身の回りにあるあれはどんな機能に変わるのかなってことを連想するわけですよ。身の回りに例えば消しゴムがあったとしたら、消しゴムの役割って今後何になるんだろうなみたいなことを連想してみてください。消しゴムって鉛筆とかシャーペンとかのものを消すために存在する道具であるっていう風に定義して、今後生き残れるんだろうかとかっていう風に例えば考えるわけですね。消しゴムの面白さって本当はそこだったんだっけなみたいな風に考えていく訓練をするんですよ。で、そうすると、あれちょっと待ってよ、市場で考えると今後 CPS とかっていう風に言ってるけど、まあ明らかにデジタルデバイスとか増えていくってことは、そもそも鉛筆で書く人って増えるのかな、シャーペンで書く人って増えるのかな、きっと減るよねと。教育の中にもタブレットが導入されるかもしれないし、そうなってくると消しゴムって何の意味を持つんだろうなっていう風に考えるわけですね。さあ、ここでクイズ、未来の消しゴムはどうなると思います？ディスカッションタイム。なんか僕は絵を描くときぐらいしか使わなくなるのかなとか。なるほどね、絵を描くときにね、こうやって消したりするからね。でもその絵を描くときもさ、もしかしたらその iPad で描くとかさ、
そのそもそもイラストレーターで描くとかさ、フォトショップで描くとか、そうすると今まで消しゴムが確かに海外においては必要だったけど、それ自体がサイバー空間に実際に変わってきてるじゃん。そうすると需要って減っちゃうんじゃないのみたいなことっていうのがありそうじゃない？なんかいいのある？過去の犯罪を消せるといいね。魔法だね。いや犯罪してたの。怖いわ。消しゴムっていうことの定義とかがどんどん変わってくるはずなんですよね。まあ、例えば消すっていう行為が残るっていうことだっていうふうに再定義するとどうかみたいなのがあって、こうやってなんかこう消しゴムで消すじゃない？消すとそこにちっちゃいなんかカメラみたいなのがつながってて、そのカメラが CNN っていうその畳み込みニューラルネットワークって言って、今文字とか解析できるようになってるやつがあるんだけど、そういうのにつながっていて、消すたびにその行数が全部保存されていくようなインターフェースになっていれば、消しているようで残っていくみたいな新しい体験を提供できる。ホワイトボードで消しゴムでこうやって消すと、消すたびにそのデータが通信されて、情報処理されて、自然言語処理されて、こういうテーマについて語られていたことが多いっていう、消しゴムが一つのデータベースになるみたいな未来とかっていうのが、まあ、ちょっと今アドリブで考えたんだけど、まあ、そういうことっていうのは例えばあり得るわけです。 CPS 社会ってキーワード、単に IoT でインターネットとつながるよっていうだけじゃなくて、そこからさらにフィードバックして AI 解析して何か戻ってくるよっていうのが今後主流になるっていうのを一個押さえておいてもらって、新しいアイデアを発想したいぞ、新しい商品作りたいぞ、でも一方で自分が扱ってるのって今後デジタルに置き換えられてしまいそうな領域だっていうふうに考えた場合は、むしろ大チャンス到来だっていうふうに考えてほしいんですね。少子化だなんだとか、デジタルでやられるとかっていうふうにビクビクするんじゃなくて、これからは AI が仕事を奪うとかっていうふうに考えて怖いよっていうふうに言ってる人も多いと思うんですけど、そうではなくて、オンド AI の時代だっていうふうに僕は思っていて、 AI は確かに全てを食べてしまうかもしれないけれども、その AI を持っているのは自分だっていうふうに考えると、その AI と仲良くなれるのではないかというふうに思います。というわけで今日のまとめ、 CPS 社会というのはサイバーフィジカルシステムの略でした。そのサイバーフィジカルシステムには大きなキーワードがあって、 IoT のように物がインターネット化してデータがサーバーに送られる、でサーバーに送られた後でフィードバックループがあって、 AI が解析をしたりして人に対してより豊かな未来っていうのを創出することができるんだっていうことなんですね。そういう社会においては、自分たちの日々使っている日用品が全く新しい定義で生まれ変わる社会が来るかもしれない。クリエイティブは決して新しいものを考えるのではなく、未来に起きるものから逆算して自分たちの商品を再定義すれば、自然と新しいアイデアっていうのは生まれるということなんですね。というわけで、こういう動画っていうのはですね、聞いてはあなるほどなーっていうふうに思うだけではもったいないので、ぜひですね、自分の記憶を留めて今でもここの部分良かったなっていうふうに思ったことがあればコメントに書いてみてください。また高評価もお願いします。そしてこういう新しく面白いビデオをどんどん出していこうというふうに思ってますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。というわけで、マーケティングって本当に面白いですね。さよなら、さよなら、さよなら。